はい、どうも。テーザー放送、鉄道です。お疲れ様です。ちょっと夜に撮っておりますね。この間、そっか、この間出した、なんか教習動画みたいなやつ、大型車の、視界、要は、膨らんで左に曲がりますとか、そういう動画をね、出したんですよ。これ、もうネタがなくて、もう、何にも喋るネタがなくて、もう、苦肉の策で一応撮って、大型車は、車線膨らんでこう曲がりますとか、そういうのを撮って出しました。出したら意外と好評でしたね。これは本当にね、びっくり、しました。こういうの OK なんだみたいな、僕らで言うと、もう当たり前すぎて意識すらしていない、膨らんで曲がるとかね、そういうのは全然意識すらしていないでやっていたことなんですけど、やっぱり未経験の方で今から大型乗ろうかどうしようか、迷っている人にとっては、結構、有益な、動画だったみたいで、そう言っていただいたということで、ちょっとびっくりしましたので、第2弾も考えております。今日半分通りましたので、明日か明後日、今週中にね、残りを取って、また、こう画像と、今度はね、タイトル予告しますと、大型車、要は未経験者に向けて、大型乗ってる人は当たり前にやってること、当たり前の風景ですけれども、未経験者に向けて大型車の、要は普通の、前を見ている、映像と、あとはミラーですね。大型車のミラーにはどう映っているのか、そして、ケツ振りですね。ミラーとケツ振りというタイトルで、次回、未経験者のみ見てくださいの動画を、もう制作中でございますので、興味のある未経験の方、見ていただけたらなと、今日ね、いろいろホームセンターで仕入れてきました。ケツ振りの道具をね、はい。ケツ振りの道具っていうのも変ですね。ちょっとどれがどうなると、ケツがどのぐらい振れるか。トラックの後ろの部分ですね。その話は、今度しましょう。画像を撮って映像とともに解説したいなと思っておりますけれども、今日は質問に答えるコーナー、もうネタがない時にはこれに限るということでね、あとはね、人手不足に関してのお話もしたいんですけど、もうね、僕はもう2024年のもう10月ね、半ばぐらいになりますので、そろそろこういう条件もいいかなと思います。芋会社の条件。人が集まらない、行く価値のない芋会社ありますよね。たくさん世の中にありますけど、芋会社の条件として、人手不足な会社。こちらはね、もうそろそろね、行く価値のない会社じゃないかなと、思う。まだちょっと、判断材料少ないので、これ確定事項ではないんですけれども、まだ人手不足。いい会社っていうのはもう埋まってますよ。そりゃだって人手不足がもうずっと何でも続いてきて、そろそろ解消されてます。そして結構ね、いろんな会社潰れて、運転手さん余ってて、それで、転職活動、僕も転職活動の、サポートなんかもしておりますし、最強中小の記事なんかも書いておりますし、それがもうバカ売れしているぐらいなので、やっぱ皆さん転職を考えて働いてらっしゃると、そういう人たちが多いということは、やっぱりいい会社から埋まっていきます。いい会社ってのは、人員が不足してなくても求人しているということはよくありますので、なので、そういう会社に行ってほしい。そして、もう慢性的に人が足りなくて、もうずっと年がら年中人募集していると、求人募集している会社は、もうそろそろね、切り捨てていい芋会社に入れてもいいと僕は思っております。これなぜかというと、なぜ人手不足なのか。給料が安いから。はい。給料安いんです。だから人がいつかないんです。そしてブラック労働だから、理不尽な労働をさせるからです。この労働しといてお金出ないのとかね。こんなに長く働いて残業代これしか出ないんだ。おかしいよね。みたいな、そういう会社だからこそ、人がいつかない。人手不足ということになります。つまり、これはもうちょっと深読みすると、一人の、例えば10人でも100人でもいいんですけども、従業員さん、ドライバーさん。一人の受け持つ、仕事量が多すぎるんです。はい。つまり給料が安い。運賃が安いから、一人の受け持つ、これもやってくれ、あれもやってくれ、横持ちもしてくれ、ゴミも捨ててくれ、草刈りもしてくれ、社長のベンツ洗っといてくれと、そういうふうに一人であれもこれもそれも日曜日も出てくれと、残業もしてくれと、そういうことでね、一人の負担がとても大きい。そしてちょっと具合悪いんです。明日休んでいいですかっていうと、お前の仕事誰がやるんだよみたいな。
そういうね、詰め寄ってこられて、お前、いいから出ろよ、みたいな。とにかく朝だけは出ろとか、とりあえず会社に来て、みたいな。どうしてもダメだったら待機してていいからさ、みたいなこと言って、もう会社まで来れんだったらいけんだろ、みたいなね。そういう会社さんたくさんありますよ。本当に。もう芋会社、もうバッサリ切り捨ててください。これからはね、人手不足の会社、まあ、確定ではないですけど、芋会社の確率が高い。やっぱり今もう運賃交渉もして、そしてお客さんの方も、もうこんなご時世だからさすがにちょっと上げないとねという時代になってきておりますので、そこで運賃も上がらない、給料も据え置き、むしろ下がったみたいなね、そういう会社、一人の受け持つ仕事量がたくさんある、そういう会社は、芋会社、と思ってもいいかなと、そしてまあ、タイムカード切ってから横持ち行けとかね、うん、あとは、2待ちの時間を休憩ボタンを押せとかね、デジタルでね、そういう指示がよく飛びます。2待ちで休憩ボタンの指示はね、まあよく飛ぶね。こういうのを強制するような会社は、どだろくな会社じゃない。ただね、そこまで厳しくジャッジしちゃうと、他に行くとこなくなっちゃうので、とりあえずその会社に5つ、いい会社の情報をあっちこっちから集めて、それで、ある程度自信を持って、この会社はよし、ナイス、間違いないなと思った会社に、面接に行って転職してほしいなと。前置きが随分長いですね。なので、人手不足の会社にはそもそも行かない方がいいですね。じゃあ人手不足じゃなかったら募集しないだろうって、まあ、逆説的に思うかもしれませんけど、そんなことはありません。例えば、増社になりました。もう、業績がね、上がっているので、車もちょっと何台か買いました。そして増車にしましたので、募集しますっていうパターンももちろんあります。新営業所を立ち上げ、ちょっと言えてなかったね。新営業所、新しい営業所をこっちに出しますので募集しますというパターンももちろんあります。定年退職者が出ましたとかね。あとは、まあ、辞めちゃった、実家のお寺を継ぐから僕辞めますみたいな、そういうので一人辞めた欠員が出たとか、そういうパターンも、なくもないので、そういうので、ポロッとね、いい会社を募集することあります。なので意外とね、こうして就職転職が長いスパンで、求人情報を見ることが大事、だと思います。もう、やべ、もうこの会社辞めようと思ってパーッと求人情報を見て、あ、ここいいじゃん、ここ行こうみたいなことをやると失敗しますので、いろんな人からいろんな話を聞いて、いろんな情報を取って、それを精査して、いい会社を見つけてほしい。まあ、いい会社の見つけ方、僕も動画でお話ししてます。駐車場ね、とか、車を見るとか、そういうのも、まあまあ、過去に結構話しております。賛否両論ありますけれども、そして自分なりのいい会社の条件みたいなのもあると思います。僕なんかトラック古くてもいいやと思ってるタイプですけど、やっぱり新しいトラックに乗りたいっすっていう人は、やっぱり、車庫を見て、実際に見に行ったり、まあ、Google でね、今見れますので、そういうので新しい車ばっかりだなと思ったら、そういう会社、プラス1ポイント、いい会社かもしれないなと思って、もっと深く調べてくださいね。よし、ここの会社行けば新車乗れると思って行っても、たまたま余っている古い予備車に乗せられることありますので、面接で確認した方がいいですねって、こう、質問を全然読まないですね。はい、すいません。ちょっとは質問ザラザラ行きますよ。お疲れ様ですと、関東からいらっしゃった鉄道さんに質問ですと、うちの会社のベテランの先輩はみんな、後ろ二軸の引きずりタイヤのことを飛行ずりと呼んでます。イントネーションは飛行ずり、わかんない飛行ずり、福岡営業所のベテラン勢もそう呼んでいました。これって九州弁ですか、それとも全国的にベテランはそういった言い回しをするんでしょうか。くだらない質問ですいません。ということでコメントどうもありがとうございます。僕は普通に引きずりと言いますね。まあ、後ろ二軸になってると、まあ、基本的には後ろのタイヤは、こう一本シャフトが横通ってて、そこを引っ張られてゴロゴロ回るだけのタイヤです。なので、これを、まあ、いわゆる引きずりと、言うんですけれども、引こずりとは僕はあんまり言ったこともないし、聞いたこともないですね。引きずりでいいんじゃないでしょうか。はい。ありがとうございます。じゃあ、こちらの質問行きましょうかね。大型トラックは6年乗ってます。未経験で鋼材のトレーラーを考えてますと。これからは仕事は増えますか？トレーラーは免許持ってるだけで経験はありません。よろしくお願いします。横浜住みの川崎よりということでコメントいただきました。ありがとうございます。まあ、この辺に住んでいると鋼材の仕事は、たくさんあると思います。まあ、もちろん2社、大手2社あります、どっちもね。なので、
で、僕としては、アルファベットじゃない方をお勧めしますけれども、鋼材の仕事はいいんじゃないでしょうかね。ただ、トレーラーの免許だけで未経験ってなると、なかなか最初は苦労するかもしれませんけど、もう安全確認ちゃんとできる人だったら、これから、鋼材ってなくなることはないですし、やっぱ鉄は力だっていうぐらいですね。鉄は力というのは、要は国力のこと、ですね。そして、鋼材関係ね、ポスコ切られたとか、そういうのはあります。で、アメリカの製鉄会社とくっついたとか、そういう世界情勢、見てると、じゃあこれからも鉄の需要はあるな、と、こういうことで、そしてね、もちろん、鉄の需要がなくなるっていうことはないんです。鉄の需要がなくなるっていう、もしなくなったら、その国自体、国家自体が終わってしまいます。はい。なので、鉄を作って、鉄製品が、あるということは、国力がある、国に力があるということで、鉄がなくなることはありません。鉄の仕事がなくなるっていうことは、ごめんなさい。本当に絶対にないと言ってもいいので、これ、鋼材のトレーラー乗るんだったら、いいと思いますよ。はい。どんどん行きましょうかね。はい。お疲れ様です。私は大型免許を最近取り、運送会社に転職しようと思って、今日一社面接に行きました。しかし私は、これ、喫音症と読むんでしょうかね。どもる、僕はね、おにぎりが好きなんだな。みたいな、そういうこと、別にバカにしてないです、自分で名前がうまく言えずにどもりながら面接を受けました。鉄王ですみたいな、鉄王ですみたいな。今日受けた会社は練習がてら受けただけで行くつもりはないんですが、どもりは面接には不利でしょうか。ちなみに、鉄道さんの言う通り元気を出して面接受けました。回答よろしくお願いします。ということで、どうもコメントありがとうございます。その面接官さんによりますね、これはね。このどもる人って、結構いると思います。僕の友達、昔の友達にね、一人すごいどもる人がいたんですよ。ただ、緊張するとどもるんですけど、どもる人の特徴としては、この家族と話すとか、あとはその下の者と後輩とかその子供と話すときは別に、そんなにどもんないよなこいつみたいな、ただこう僕ら友達同士で話すとか、会社の先輩とか上司とかお客さんとか、あんまり知らない人と話すときに、どうもみたいな、鉄夫ですみたいな、ちょっとどもっちゃうっていう人います。昔の友達に一人いまして、で最近の友達にも一人います。別に僕としてはそんなに気にならないというか、そういうだってしょうがないだってこれってしょうがないじゃないですか。だって直そうと思って直せるんだったらすでに直してるだろうし、なので、どうしようもないことなので、別に、気にしないですね。ただ、その会社の人が、心の狭い人で、お客さんに対して失礼に当たる、みたいな、そういうなんか、ちょっと歪んだ考えを持っている面接官だと、じゃあ、ちょっとこの人辞めとこうか、みたいな感じになるかもしれませんね。これはもう、会社とか、運送とか、トラックとか、あんまり関係なく、その面接してくれた人の感覚的なもの、個人の裁量によるものになってしまいますので、なので、そして僕は運転手という仕事は別に喋るのがメインの仕事じゃないですから、運転して荷物を安全に運ぶのがトラックの、ドライバーの仕事なので、多少ね、喋りが下手な人もいますよ。上手な人もいます。どもる癖がある人もいますけれども、ちゃんと自分の意思を伝えられれば、別に問題ないので、僕は問題ない。個人的にはっていう、注釈がついてしまいますね。何度も言う通り、別に問題はありませんけれども、その会社の面接官さんがちょっと歪んだ感覚を持っていると、いや、我が社にはふさわしくない、みたいなね。いや、だから昔コロナが流行った時に、黒いマスクをしていると、なんかお客さんに失礼になるからダメ、みたいな、そういうの。生きるか死ぬかの話してる時に黒いマスクが失礼ですかみたいな、だってそれしか売ってなかったんだったらそれするしかないでしょみたいな、ただ失礼だからみたいなね、柄悪く見えるからとか、いやそれちょっと今なんか問題にするポイント違うんじゃないですかみたいな、そういう人世の中にたくさんいますので、これはちょっと運不運に左右されるかなと思います。すいません、僕の見解としては以上ですね。ありがとうございます。
鉄道先生教えてください。ありがとうございます。難しいトラックの仕事って何ですか？トレーラー？初心者です。申し訳ありませんが教えてくださいということで、難しいトラックの仕事でトレーラーってハテナで来るんですけど、トレーラーってのは車の種類、要は牽引車のことですね。トラックの仕事っていうのは、トレーラー、まあ、トレーラートラックというからトラックですけど、トレーラーとトラックっていうのはまたちょっと別な車車種になりますけどね。仕事ってなるとどういう仕事、雑貨物とか、さっきの包材関係とか、そのまあ冷凍食品のバラ積みとか、そういう、なんか分類を知りたいのか、それとも車の種類を知りたいのか、これちょっとどっちなんでしょうね。トレーラーはやっぱりもう一枚免許も必要ですし、やっぱりバックのテクニックね、逆半、ハンドル逆になりますので、難しいとは思いますけれども、まあトレーラーね、やっぱりなんか12メーターの連結のトレーラーみたいなのはやっぱり大変難しい。難しいというか大変だろうなと。あとはポールトレーラーなんかも動き独特ですので、これも大変かなと思いますけれども、誰かがやってる仕事は自分にもできると思いますよ。まあ、自信を持ってやってほしい。そして仕事の内容で難しいって、いうことだったら、また個別に相談ください。はい。ありがとうございました。もう一個行きましょうかね。トラック乗りの秋冬の準備など何かあれば喋っていただけないでしょうかということで、コメントありがとうございます。トラック乗りの秋冬の装備、装備や準備か。秋冬の準備、ですね。まあ、これ当たり前のところ言うと、チェーン、になるんですけれども、これね、やっぱチェーンを巻くときに、まあ、軍手とか革手とかするんですけど、これ巻く、やってるとぐっちゃぐちゃになって、冷てえなーとか、もう嫌になってくるので、これね、一つね、なんかこう、キッチン周りで使うというか、手術用の、ゴム手袋みたいな薄いゴム手あるじゃないですか。ああいうのを、箱で、なんか100枚セットみたいなので、500円ぐらいで売ってるので、薬局で。ああいうのがあると、その、ピタッとした、要は美容師さんが、ブリーチするときに、こう手にはめるような、ピタッとした、ゴム製のナイロンの、手袋ありますよね。ああいうのをして、その上から軍手をすると。そうすると、手が濡れない、汚れないので、ああいうのを持っておくと一ついいかなと思います。そしてやっぱ秋冬っていうか冬に向かうと車調子悪くなること結構よくありますので、まあ水とかお茶とかね、そういうのわりかし余分に買っといた方がいい。タバコ吸う人はタバコも多少余分に、そして冬になるとまあ長距離なんか行って、まあなんでしょうね、こう体調崩す時がありますので、お腹の薬とかね、そういうのを持っておいた方がいいんじゃないでしょうかね。ごめんなさい、特に思い浮かばなかった、すいません。休憩時間細かにやってほしいっていうのが来てますね。連続12時間労働、積み込み、荷下ろし、それを休憩時間とするタイムカードもなしということで、コメントありがとうございます。やっぱりね、こういう会社はまだまだ結構あります。こういう会社はね、もうね、やめた方がいいですよ。なので、すぐにやめると困ります。そして今、秋だから転職シーズンですけど、もう11月、12月になると、会社も繁忙期で、ちょっと教えてる時間ないやって、こう、バタバタし始めるので、今ちょうど転職の時期だと思います。なので今現在このあんまり忙しくない時期で連続12時間労働で積み込みも荷下ろしも休憩時間、休憩のボタン押せみたいな、そういう会社さんね、ってことはもう繁忙期になったらもう13時間14時間働けになってしまいますので、やめましょう。こんな会社にはいる価値ないですね。もっといい会社たくさんありますよ。はい。次行きましょう。すごいね。あ、次行けないか。もう時間か。あと二つ三つあるんですよね。はい、じゃあまあこういうことで、質問にずらずらずらっとね、答える、運送物流以外の質問でも大丈夫ですよ。あとさっきのね、ちょっとフォークリフトの、お話も、次回以降詳しくやろうかなと、思っております。あとはね、今度また教習動画みたいな、そういうのも撮りますので、ミラーとケツ振りね、はい、そこら辺はちょっと未経験者の人に、ぜひ見てほしいなと思う内容になっておりますので、よろしくお願いします。はい、本日以上です。ありがとうございました。ごきげんよう。